くしゃみ、絶対に我慢するな。人前だとつい止めちゃう。それ体内で爆発させてるよ。命に関わるレベルでやばい。結論、血管がブチ切れる。くしゃみの時速は160キロ。新幹線並みの衝撃が襲うんだ。出口を塞ぐと圧力が逃げない。脳や耳に20倍の負荷がかかる。実際に鼓膜が破れた例もあるよ。肋骨が折れることだってある。マナーもだけど自分の体も守ってハンカチで覆って出すのが正解。我慢は100害あって一理なし。君は全力で出せてる。コメント欄で教えて。